コンプライアンス違反って一体何したの？ CM はできんになったけど、この夏も猛暑。エアコンの準備はできてますか？エアコンは買いに行かなくても、メルカリならポチるだけ。しかも新品中古型落ちも確認しながら注文できて安心。分割払いも OK。 ここでトレジャー G 登場。エアコン買うならメルカリじゃて。ただし取り付けは別途工事が必要じゃよ。気をつけなされ。